さんおはようございます。天気悪いんですけど、怪我なく、中まで持っていけたらいいなと思ってます。今日よろしくお願いします。
は
それではですね、下條寺の皆様、協議会の委員長の影野でございます。それではですね、協議会を代表しまして、議長の浜田よりですね、挨拶の方をよろしくお願いしたいと思います。皆さんおはようございます。今日はですね、天気がですね、悪いという情報でしたけど、皆様方の下條さんのですね、お声が良かったんでしょう。雨降らなくて、無事にですね、中洲市歴史博物館の方にですね、収めることができました。下條寺の協議会の皆様、朝早くから片付け等をですね、していただきまして、無事に中区までですね、巡行していただき、またこの後、前に伝わっていただける志保さんによるお船歌をですね、披露させていただきます。中瀬祇園は7月の24、25、26、3日間開催されます。25、26は、福沢通りの方が歩行者天国になります。いろんなですね、イベント等が行われますので、ぜひですね、皆さん、福沢通りの方に見えていただいて、中瀬祇園をですね、堪能していただきたいと思います。結びになりますが、皆様方の、お集まりの皆様方の、ご健勝と、中津祇園の発展、継承をですね、ご記念いたしまして、簡単それではございますが、挨拶をさせていただきます。下條の皆さん、本当にありがとうございました。おはようございます。
下庄司町の総代、桑原でございます。協議会の各方々には、ご協力いただきまして、無事に中浜まで、巡行することができました。今からですね、子どもたちによるお船歌、ちょっと簡単に説明しますと、昔のお殿様の船専用の歌でございます。武士の位を持った義船でしか歌うことができなかった歌を下庄司は代々、子どもたちによって、継承しています。それでは、ご披露します。
お疲れでした。ありがとうございました。子供はね。パパもずっと展示しとくよ。